ミントン。バドミントン。はい。カタギ。カタギ。はい、次パパ。これ。これスポーツって言った時に卓球かなと思った。三二一スタート。あ、これ。こうじゃ、これ。はい。ダダーン。シミです。キッズボックスチャンネル始まるよ。はい、こんにちは。キッズボックスリーダーリュウとチューチュータンダーハッちゃんです。パパタンとトッちゃんです。トッちゃんです。はい、今日はオオカネミ少年だれをやりたいと思います。だれだれだれやりたいと。はい、それではオオカミ少年だれのルール説明を始めます。よく聞いてくださいね。はい、このゲームはおしゃべりを通して嘘つきの人狼を探し出す会話ゲームです。みんなで楽しく嘘つきを探そう。はい、正直者の市民チーム VS 嘘つきの人狼チームで、カードの紹介をします。はい、まず人狼1枚、お題に嘘で答えます。最後までバレないように頑張りましょう。イエーイ、頑張りましょう。狼少年、お題に本当のことを答えます。人狼だと間違えられたら勝利です。これも1枚。市民、お題に本当のことを答えます。人狼を探し出したら勝利です。こちらは8枚入ってますが、今回は1枚でやっていきます。ここまではいいですか？はい、はい、ゲームの準備をします。みんなに配役カードを配ります。お題カードからお題を1つ選びます。石？パパ小さい。プレイヤーは順番に発表していきます。お題の答えを発表していって、質問もしていきます。はい、はい、発表して、順番に発表していった後に10分間質問タイムをします。で、そこで、人狼の人は嘘をしていきます。で、狼少年は正直に答えてください。市民の人は、市民の人も正直に答えます。はい、いいですか？で、このゲームはプレイできる人数は3人から10人までプレイできて、ゲームマスターもゲームに参加できるようになってます。で、使う配役は最低でも人狼1枚、狼少年1枚、市民は残りの人数分の枚数っていうことなので、先ほども言いましたが人狼1枚、狼少年1枚、今回は市民1枚でやっていきます。はい、それまでがルール説明になります。はい、わかりましたか？はい、はい、それでは早速やってみましょう。はい、それではゲームマスターを私ママからやっていきます。はい、じゃあいきますよ。よしよし、じゃあさっきはシャッフルして、シャッフルして選んでいいですか？選んでもらいましょう。誰から選ぶ？はい、最初僕。いいよ。反対じゃないか。じゃあ、じゃあ見せたらダメで、そのまま引いて、見せないでね。まだ見ないで。オオカミ。はい、おしまい。ミニオオカミ。ダメだ。はい、それではゲームマスターママがやっていきます。お願いします。はい、はい、テケテケテン、テケテケテン、テケテケテン。はい、はい、はい、それでは誰から引きますか？人のは 見ないでね。じゃあ目つぶろっか。はい、はい、引いてください。あ、じゃあつぶってね。まだね。いいよ。オゲイ。ではお題カードを引いて。あ、引いていて。はい、ちょうだい。じゃあいきますよ。人狼のカードを引いた人は嘘をついてくださいね。はい。それ以外の人は本当のこと言ってください。はい。だから市民と狼少年の人は正直に答えてくださいね。はい。じゃあいきますよ。お題カード、飲食物からいきます。はい。誕生日に食べたいものは何ですか？誕生日に食べたいもの。チョコレート。もう言っちゃった。取った。これ？はい。じゃあいきます。ケーキ。
はい。はい。次。ちょっと待って、今悩んでます。悩んでんの？チョコ。チョコだって。いや。チョコじゃない。みんなチョコ好きだって。好きだけど。でも誕生日って限定されてるから、ね。ピザ。ピザ。ああ。全員の答えが発表されました、はい、今から10分間質問タイムします。怪しいと思う人に質問してみましょうスタート、はっちゃんはなんて言えばいいんだろう、なんかいっつもなんか嘘つくときなんか笑ってるから、多分だけどはっちゃんが人狼かなって思います。それ質問じゃないよそれ質問じゃない。あーもう1分になるよ、あと30秒で。ほんとだ。パパさ、何パパ、何さ、ケーキ、ケーキ、なんパパ あの飲食物の質問なんだっけ、うん、え誕生日に食べたいものでしょう、うん、ケーキ普通でしょう。パパさ、うん、普通にケーキ食べてるから、うん、どうしてケーキ食べたいと思ったの？え、甘くて美味しいから。俺チョコのケーキも好きじゃん。あ、でもあれか、なんだろうね好きで、ニヤニヤしてるね、パパちゃん。チョコケーキ好きでしょ。でもシールも好きでしょ。好きだけどモンブラン好きじゃん。どうしてチョコレートケーキ、チョコ嫌いって言って、チョコ食べたらジンマシン出てくるって言ってたのに、あ、だってもう今ジンマシンの薬飲んでるもんだってね。じゃあどうして、うん、どうしてママ誕生日にケーキ食べてるのにケーキって選んだの？だって誕生日に一番食べたいものでしょ。一番っていうか食べたいものでしょ。だって普通にあるじゃんケーキで、なんかピザとかいろんなのあって、その中で絶対あった方がいいなって思うのでしょ。ミーにピザ大好きじゃん。苦しい。違うの？何俺？俺おかしくね？なんで俺？もう終わりますよ。パパが一番。終了でーす。2分経ちました。はい、それではちょっとはっちゃんと答えてどうするか決めるんで。ピザだなこれ。はい、それでは今から全員で一斉に怪しいと思う人を指差しします。はい、一番多く投票された人が追放されます。はい、では今から 3,2,1 の掛け声で指差しします。いきますよ、はい、3,2,1 この人。はい、はい、一番多く指さされたのはゆうさん、はい、ね、はい、追放になりました。バイバイ。ではカードをオープンしてください。狼少年でしたということはゆうさんの勝ちです。そうなのか。はい、ゆうさんの勝ちです。人狼だと間違えられればいいので、あ、じゃあこれゆうさんの勝ち甘かったんだよ。ゆうさんの勝ちです。あ、そうなの。はい、人狼チームの勝ちじゃない。人狼チームの勝ちだけど、ゆうさんの勝ち。ゆうさんの勝ちです。あ、じゃあいいや。ゆうさんの勝ち。人狼です。では2回戦始めたいと思います。お題カード、趣味、スポーツからいきますね。やってみたい遊びは？遊び？スポーツ？やってみたい遊び、趣味とスポーツの分類からだから。
ミントン。バドミントン。はい、じゃあ次はっちゃん。何して遊びたい？ワニ、ワニのおもちゃとか。ワニのおもちゃとかで遊びたいの？カタキじゃない？カタキ！カタキ！はい、次パパ。これ？俺スポーツって言った時に卓球かなと思った。卓球？卓球。やだ。やだ。はい。それでは。いますよ。全員の答えが発表されたので質問タイム先ほどと同じ2分にしましょう。じゃあいきますよ、スタート。これバドミントンってなんでやりたいの？え、ただ単純になんか、なんか男の子とかやって、うん、やってるからバドミントンやったのさ。やりたいの、うん。バドミントン大好きだから。なんで卓球したいんですか？卓球。卓球じゃない。卓球。なんで卓球したいんですか、パパさんは？あの温泉でした卓球が楽しかったからです。そういえばあれだね。いいですか？旅行で。やだ、はっちゃんは。はっちゃんは。はっちゃんはなんであれワニ、ワニに、ワニ遊び？カタキやりたいんですか？だってカタキ大好きだから、いつも保育園でカタキとかやるから。ああなるほど、ね、どうしてはっちゃんはカタキやって楽しいと思って1分経過しましたからね。だってカタキが大好きだから。へえ、何してパパは卓球好きなの？卓球、いや本当に楽しかった、それだけ。じゃあリュウさんはどうしてバドミントンなんですか？え、僕はただ単純やってみたいから。やったことないから。はっちゃんはね、カタキとか温泉とか全部大好きだから、やったい、やりたかったんだよ。そうなの？カタキもやりたい、ホッケーで。やりたいの？そう。はい、はい、終わりですか？もうまだあと20秒ある？え？いいよ、決まった。俺決まった。すごいニヤニヤしてるんだけど。決まった。すごい、どうしようね。何何。決まった。ね、決まったもんね。あれだよ。市民は人狼を当てるんでしょ。で、人狼、ん？人狼は市民。終わった。終わった？人狼は市民を当たればいいね。で、狼少年にも市民を当てればいい。ってことでね。もうやばい、はっちゃん。はっちゃん、ちょっと。ちょっとタイムだって、ちょっとタイムだって。いくよ。3、2、1、ダーン。あ、こうだ。こう。こうでしょ。こうでしょ。こうでしょ。こうだね。はい。いいですか。これはさ、もうさ、イージーじゃん。じゃあ、いきますよ。はい、開けてください。開けます。3、2、1、ダダーン。勝ったねー、勝ったな、人狼なんだよ。やっぱ合ってた、共犯者、共犯者です。やっぱはっちゃん合ってたよ、人狼。共犯者、共犯者。はっちゃんは不利。だって本当のこと言ってるわ。だって俺これだからさ、もう、うん、俺以外の本当のこと言ってる人を当てればいいんでしょ、うん、嘘くさいバドミントン。何がバドミントンじゃ。興味もなあらへんやないかい。そう、興味ありそうでさ、なんか違うようなこと言わないとね。そう。というわけで今日は人狼じゃない、狼少年ゲームやったよ。イエーイ。これは100均のダイソンで売ってるか、ダイソンで売ってるか、ダイソンで売ってるから。ダイソーね、ダイソーさんね、ダイソーさんね、はい、売ってるから見かけたら買ってね、見てね。というで、それ面白かったなって思った人はグッドボタン、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。それでは最後にキッズボックスじゃんけんいくよ。キッズボックスじゃんけん、じゃんけんポン。僕はチョキを出したよ。またね。また
ありがとうございます。次の動画も見てね。チャンネル登録よろしくね。